どうも文人です。今私はね電車で移動中なんですけど、皆さんは電車で移動するときは暇ですよね。そんな時は何をしてますか？スマホ、それとも iPhone、Android、いじってるゲーム、アプリゲーム、それとも読書ですか？私はね、やっぱハンドスピナーマスターである私は、もちろん電車の中でもハンドスピナー、そう、このハンドスピナーでね、電車の中はイライラしてね、車内トラブルが起こる可能性はあるけど、でも、ここでリラックスして、自分が車内トラブルの発生源になることを抑えるハンドスピナーマスター、軍事社会の鏡でした。それでは、好き好き。